はい、速稼塾の久保です。今日もね、コメントについて、ちょっと解説していきたいと思います。じゃあこれを見てくださいね。特にコメントを書いた人を皆さんね、責めることはやめてくださいね。そういう場ではなくて、ここについて、解説していくっていうのは、私がね、どう思うかを話すだけですから、勝手な思いですから。まずはね、一番下、あなたこの前に第2次特別定額給与出ませんと言い張ってたん。そう、それはね、今でもそう思いますよ。その通りでございます。言い張ってたんですよ。未だに言ってます。それは間違いないです。この方の言う通りで、私は出ますよってことはね、もう言ってないですよね。次、今更こんだけ声上げてても情もクソもない日本、菅麻生のツートップが動くわけないやろ、うん、はい。ここについては補足したいんですけども、これだけ声上げてもっていうことなんですけども、私はね、まだまだ全然足りないと思いますし、ずっとそれもね、一貫して申し上げてきました。やっぱりね、数百万人とか、1000万人ぐらいですかね、そういう方が声を上げないと、変わんないですよ。でもこの国の大多数の人はこれでいいと思ってるんでしょうね、東京都知事選もそうですけども、東京都今結構苦しい状態に陥ってると思いますが、でも皆さんがね、東京都民の3割6分かな、なんか360万人の方がね、小池都知事を選んだわけですから、給付金を毎月毎月出しますよっていうふうな山本太郎さんを選ばなかったっていうところがあります。だから声を上げてる人は多分ずっと声を上げてるんでしょうけども、全体から見るとね、そういう人って少ないんですよ。それが今の日本の政治にも反映されてるのかなと。これが民主主義なんだろうなと思いますよね。ですので本当に生活苦しい人って私たちから見るとたくさんいるように見えて、日本全体から見ると無視してもいいぐらいのたった一部なのかなと思います。そう考えると麻生さんや菅さんが考えてることっていうのは、正しいってことになっちゃいますよね、でも私たちは麻生さんや菅さんの見えてる景色と違う景色、違う立場からものを考えてますんで、金出せ金出せと思うわけですよね。どんなに無駄だと思ってもやり続けちゃうんですよね、ということだと思います。じゃあ本編に戻ってください。特別定額給付金の話なんで、私の周りから見たら過去の願望です。 99% 出しませんよと、はい。この方とこの方の周りに関してはね、そうなんでしょうね。また別の意見があるってことも民主主義の原則ですから、どう思うと自由、何を発信しようと自由ということで、この方のね、考え方も大いに私はね、尊重したいと思いますけども、でも他の考え方もありますんでね、私はどう思ってるかというと、特別定額給付金第2弾出ないと思ってます。出ないと思ってるから、だから風穴を開けるためにいろいろと活動してるんですよね、で 99% 出しませんよっていうことですよね。私は 100% 出ないと思ってます。 100% 出ないから、そこに風穴を開けて 100% 出ないよ、99ぐらいにできないかなと思ってるだけなんですよ。これも今まで繰り返し申し上げさせていただいております。で、もう一個ですね。てか視聴者にあまり期待持たせる事故あこと放送するな、あなたも前回か知らんが言ってたような、活動してるのはすごいと思うが、現実の日本のボンクラメンバー見てみろよということでございます。この方の言われてる通りで、私全く反論する気にならないですね、で、視聴者に期待持たせることっていうのもありますけども、じゃあ絶望させればいいんですかね、で、それは放送するのは自由なんでね、期待を持ちましょう、希望を持ちましょうっていう方が好きなのか、それとも絶望しましょう、もう死んでしまいましょうっていう、そういう放送が好きなのか、それは視聴者さんが選ぶことなんで、きっとですね、私のその動画視聴者さんは、自分で判断して自分で考えていることだと思いますんで、私の発言一つ一つにあんまり影響を受けないと思いますよ。だからここ書かれてる方ね、大熊さんですかね、友明さん、心配なさらないでください。私の動画を見てる方は皆さん一人一人でね、高いレベルでものを考えられる人ですから、だから大丈夫です。私が何を言ってもそれにいちいちね、振り回されない人だと思いますんで、だから全然心配ないですよ。私が何を言ってもね、久保さんそれ間違えてんじゃないのと、こうだよって言ったら、そうなんだねってことですからね、はい。ですんで、私が妙なことを言い出したらね、視聴者さんは離れていくだけですから、その辺はご心配なさらなくて大丈夫だと思います。でもこうやってね、ご指摘ありがとうございます。私もね、こういうふうなご指摘いただくと、はっと我に返って考え直すこともできますんでね。ただやっぱり大熊さんの考えと他の方の考えと、もちろん私の考えと、それぞれが共存していいと思いますんで、私は誰の考えも否定しませんしね、言いがかりもつけませんし、麻生財務大臣だけはね、いろいろとケチつけさせてもらいますけどね。それでは本日は以上です。コメントありがとうございました。